はじめまして、神戸出身のギター弾き語り、神戸出身のギター弾き語りシンガーソングライターのゆりかです。よろしくお願いします。キラキラポップロック音楽以外の趣味、趣味あるかな。趣味、焼肉食べることですいや、本当にいろんな人に言われるのが一点集中しかできないみたいな、これって決めたらそこまで走ることはできるけど、その並行、いろんなことを並行しながらマルチタスクができない、得意じゃない一個集中って感じですね。一番今届けたいのはその眩しい朝日っていう楽曲で、その去年 ABC テレビのおはよう朝日ですの番組テーマ曲に選んでいただいた楽曲なんですけど、ほんまにおはようって笑って始めようって言ってて、なんか朝の楽曲、ただ朝をなんか元気に始める楽曲みたいな感じに思うけど、歌詞を聞いてたら本当に誰にでも当てはまるような日々の葛藤やったりとか悩みとかがあって、その仲間でもその周りの成功をまあ素直に喜べない自分、それも後ろ向きな自分だったりとかいるけど、まあ自分らしく進んでいこうっていう思いがすごいある楽曲なんで、冒険&感動系って感じで、そのほんまに最初から優秀な人じゃなくて、最初はほんまに何もできない人がちょっとずつなんか周りの支えとか努力しながら行って、最終的にもう 光るっていうストーリーですねを描いていきたいですね。結末はもう本当になんか最初本当バカにされるぐらい何もできなくて、なんやろ、ほんまにでき損ないみたいな人がその徐々に上がっていく中で、徐々に周りの人に認められて、で最終的には最初バカにしてた人たちとかも誰もが認めるっていうか、すごいって思えるような人になってて、でもう仲間が増えていく、で最終的にはもうみんな仲間でその人を応援するようなクライマックスがめちゃいいなと思います本当に長い間活動してきて、そのすごい長い時間応援してくれたりとか、配信ライブも結構毎日ぐらいやったりするんですけど、毎日来てくれたり、ライブもやるたびに来てくれてて、本当になんか皆さんがいなければその活動することができなくなっちゃうので、その回すことができなくなっちゃうので、もう活動できてるのはほんまに皆さんのおかげで、去年そのおはよう朝日ですのテーマ曲に選ばれたのも投票制のオーディションだったんですけど、それみんなが投票してくれたから選ばれることができたので、本当に感謝してます。これから もっともっと大きなステージへ連れていけるように頑張っていくので、よろしくお願いします。イメージカラーがブルーで、ブルーがめっちゃ好きで、衣装とかは絶対青の衣装を着てて、今もちょっと若干青なんですけど髪の毛も。でもいつもライブの時は白と黒じゃないですか。前はそうやった前はそうでしたそうですね、前はそうです。いつもは青着てるんです。これから青着ます